イガラシ、オース！うわー！武田先輩！びっくりした。先輩がうざい。でかいし、笑い声でかいし、すぐ撫でてくるし、うざい。して契約できれば営業として一人前。絶対にやり遂げてみせる。よく頑張ったな、強敵だ。仕事熱心だね。これからちょっと遊びに行かない？五十嵐ちゃん、いつもと少し違いませんでした。私の朝の一杯はこれだ。もっと取らせてほしいな。お二人とも姉をご存知なんですか？本当に仲がいいんですね。武田先輩とは先輩と後輩の関係以外特に何もありませんから。双葉ちゃんどうしたの？なんか仕事で揉めたらしいよ。謝らなきゃならないのは俺じゃないだろ。ねえ双葉、好きな人できた？え、なんで？五十嵐、手出せ。気にしすぎんなよ。なんでこんな後輩に優しくするんですか？一応先輩だからな。武田先輩は悪くないのに、どうしてムカムカするんだろう。私のサンタ、そんなに変だった？変じゃない、まったく。やっぱり泣いてんじゃねえか。先輩！笑いすぎ、うざすぎるんですけど。テレビアニメ先輩がうざい後輩の話、2021年10月より放送開始。